おはぴよー、どうもひなぴよです。それでは本日も君が死ね多数決デスゲーム続きやっていきましょう。前回、第1章の前編が終わりましたので、今日から第1章の後編がスタートしますね。三島先生がね、ちょっともう安易な投票で死んでしまったので、すごい辛かった。ちょっと一旦休憩挟みましたよ。で、まあちょっと気持ちが落ち着いたので、また続きやっていこうかなと思うんですけど、あれさ、ゼロ票ってなってた人たちが他の人に入れたっていうことだよね。で、私がカイさんに入れてるでしょ。で、ゼロ票だったのがソウ君とナオさんだったから、多分その二人がね、三島先生に入れてるんよ。で、あとは多分自分に投票してるんだと思う。だからね、いやー、ちょっとなー、これナオさんどんな気持ちなんだろうってすごい感情移入しちゃうな。ってことでやっていきましょうかね。はい、続きから後編に行きます。何の音？車？さん、ナオさん。ああ、三島先生か。顔色が悪いですよ、ナオさん。先生、私。かわいいな、学生時代の頃のナオさん。受かる気がしません。ナオさん、どうしたんですか。受験は随分先ですよ。ナオさんなら大丈夫です。無理です。落ちたら私、どうしたらいいですか？落ち着いてください。運転中ですので。トロをたらふく飲んで死んでりますね。だいぶ追い詰められていますね。ナオさん。実は私、大学受験には失敗したんです。え？先生が？ええ、そうです。人並みに成績も良く、人並みに生活態度も真面目で、人並みに努力もしたつもりでした。ですが、受かる者がいれば落ちる者もいる。仕方のないことです。人一倍自尊心の高かった私は、すべてのものに腹を立てて、荒れましたね。ですが、いつか人は立ち直るものです。さて、ナオさん、人が立ち直るきっかけとは何でしょう。ああ、家族や友人との会話、新たな環境に身を置く、趣味、ペット。立ち直るきっかけね。趣味かな。さすが絵に一筋のナオさんです。実は誰もが趣味に熱中できるというわけではないのです。趣味を持てるというのは素晴らしいことなんですよ、ナオさん。胸を張って好きと言えるもの、それはいつか自分を救うものです。私の場合は時間でした。人並み以上の時間を必要としましたが、前を向く勇気を取り戻しました。そして今はこうして、ナオさんやクラスの皆さんと楽しく過ごしています。失敗はしましたが、幸せを得ました。描いた夢は叶いませんでしたが、触れた現実は夢のようでした。先生、失敗は怖くありませんよ。人間の一生はそこで終わらないのです。生きてさえいれば幸せはきっと訪れるのですから。うわー、三島先生、
ダメだ、しょっぱなから泣く。ちょっと、ナオさん、ナオさん。三島先生が死んだ。私たちの投票のせいで絶望が広がる。距離を取る私たち。ナオさんだけが三島先生の近くへ座り込んでいる。どう気持ちを整理したらいい。ナオさんにかける言葉も思いつかない。ナオさんはただ呆然と先生の前で座り込んでいる。血の海に三島先生が横たわっている。これ以上近づくのは怖い。他に調べられることはないかな。なさそうだね。どうしたらいいんだろうね。移動？え、移動するの？ふと部屋の出口へ目を向けると、くそ、やられた。ソウさん、見てよサラさん、これ。ソウさんはゆっくりと部屋のドアを閉じていく。何か貼ってある。サラさん、読んでみて。二の試練、練習試合。これはメインゲームに向けての練習試合。人形の蘇生が開始の合図だ。指示に従い、多数決を行え。最も投票の多かった者が犠牲になるだろう。なお、これは練習試合だ。引き分けならノーゲームとする。自分に投票すりゃよかった。まあ私の投票がね、全く左右されてはなかったんだけどさ、実際には。でも全員が自投票してれば誰も死ななかったってことじゃん。三島先生が死ぬ必要なかったんだよな。これは二の試練、僕たちが最初に受けたやつと同じ類のものさ。気づかなかった。こんな張り紙。畜生。私が危険に備えて扉を開放しておこうなんつったから。そうなるよう誘導されていたのです。この部屋は入る前から異質な雰囲気でした。引き分けなら没収試合って。まさか。全員同数票。それなら犠牲者は出なかったってことかな。嘘だろ、ふざけんか。 あいつ無駄死にってことかよ。回避できる罠だった。しっかりドアまで調べていれば。三島先生、今は奈緒さんが心配だ。奈緒ちゃん。先生、こんなの嘘ですよね。先生、起きてください。ダメですよ、みんな心配してるんですから。先生。ナオは三島先生の体を力なく揺さぶった。焼けて脆くなった首が落ちた。先生。ナオさん、触っちゃダメだ。いやー、おっさんが。見るな、銀、離れてろ。くそ、なんつうことがや。誰が三島先生に票を。邪魔れ、チャラ男。はだって投票のせいで先生は全員が自分以外に投票した可能性だってあるんだよ。落ち着きなって。
いいかいみんな。お互い投票先について一切詮索しちゃダメだ。そんな、俺たちは何も知らずに投票してしまったんだ。誰も悪意はない。サラちゃんならわかるよね。私は、刑事さんの言う通りだ、ジョーの言う通りだ、無言を貫く。あのね、そう、あのさっきも言ったけど、多分ね、ナオちゃんね、投票してるんだよね、三島先生に。自分のせいで三島先生が死んだって、それこそさ、そのカンナちゃんもだけど、そういう風に思っちゃうと思うのだ。だから刑事さんの言う通りだと思う。刑事さんの言う通りだ、投票先は言うべきじゃないよ、ジョー。サラ、わかったよ。ちょっとだけ一人にさせてくれ。ジョーはふらつく足で部屋を後にした。他の人たちも部屋を出る者、残る者、それぞれバラバラに行動し始めた。銀くん、一緒に行動してたもんな。もう、いや BGM もずるいわ。ちょっとまず刑事さんから話聞いてみようか。刑事さんは何か考え事をしているようだ。みんな外へ出て行ってしまいましたね。今は考える時間が必要だね。サラちゃんにも、もちろん、おまわりさんにも、きっと、みんな戻ってくるよ。うん。銀くん。銀、気持ちはわかるが、ここにいちゃダメだ。もう少しだけ、お願いにゃ。ちょっとだけだけど、一緒に探索してたんだわ。銀。いや、もうダメだ。ちょ、辛い。実況できない。こんな最初から泣くことあるんだ。ナオさんはただ呆然と先生の前で座り込んでいる。いやー、どっか移動しなきゃダメかな。あんまり離れたくないな。ちょっとごめんなさい、鼻かみますね。あー、じゃあちょっと移動しますか。いやー、きついなー。いや、BGM も良すぎるし、もう心に刺さるものばっかりだ。あ、カイさん。カイはまっすぐ調理室を見つめている。鍵がかかってます。どうにかできないものですかね。カイさん。何をしてるんですか？調理室に入る方法を考えてました。そこはまだ調べていませんので。冷静ですね。この人は本当にストーカーなんだろうか。もしストーカーなら誘拐犯側の人間だと思っていた。でもホエミーを殴った時、明確な敵意を感じた。怒っていたんだ、カイさんは。サラさん、あのカイさん、あなたは、え？電気消えた？あ、電気が。サラさん、大丈夫ですか？私は平気です。罠かもしれません。電源を探してみます。電源探してくれてるのか。じゃあこれ気になるね。なんか光ってるね。何かが光っている。よく見て確認しよう。蛍光塗料で書かれた文字が光っているようだ。何かの紙に書かれているような。これはカード。これを手にした者へ。これはもうお前の所有物。決して肌身離すな。これは出口への鍵。誰にもカードの存在を知られるな。反すればお前は死ぬ。
これを手にした者へ。これはもうお前の所有物、決して肌身離すな。これは出口への鍵。誰にもカードの存在を知られるな。反すればお前は死ぬ。なんだこれは。おお、電気ついた。サラさん、無事ですか？私は思わず私はカードを隠してしまった。大丈夫です。電気がついたみたいですね。一応今の一瞬で異変が起きていないか他の部屋も見てきましょう。カードの裏を見てみよう。鍵盤。カードの裏側を見ると奇妙な絵が描かれてあった。鍵盤？さっきの文字も見えなくなってしまったようだし、この鍵盤とは一体。書かれたルール通りにしなければ死ぬ。また奴らに誘導されている気がする。これはその例のメインゲームで使うカードなのかな。鍵盤ってなんだろうね。なんかそういう人狼ゲームみたいな役職みたいなのがあるのかな。調理室には入れないでしょ。じゃあ移動してみようか。あ、いるね。あ、なんか階段できてる。なんだあれは。さっきまで何もなかった空間に階段がある。これも仕掛けなのか。え、九太郎さん、いつの間にこんなもんが。まさかこの階段の先はメインゲームの会場。脱出できるのでは。メインゲームの会場かな。わからんけど、どの道いずれは行くしかねえってことだろうな。いや、九太郎さんの声やると喉がやられるんだよな。ちょっと飲み物飲みますね。はい、続けます。なんか BGM めちゃめちゃいいね。くそ、どうせ罠だぜ。どうするサラ。今はみんな浮き足立ってます。行くなら全員がまとまってから行きましょう。でもよ、メインゲームの話聞いたろ。俺たちの中から誰か一人を死なせるんだぜ。参加する気はもちろんねえが、心情的に残血はもう無理なんじゃねえか。そうかもしれませんが。くそ、しゃあねえ、待ってみるぜよ。お前さんを信じてみるべや。ここを上がるときは全員が揃ったときじゃ。もし勝手に行こうとする奴がいたら、と捕まえてやるけ。手荒にはしないでくださいね。ああ、九太郎さん、ありがとう。そうくん。見てよ、サラさん。気づいたらこんな階段があったんだ。どこへ続いているんでしょうか。わからない、けど。少量だけど、ホエミーの血が点々としてるんだ。きっと、この上に行ったんだよ。ホエミーが、他には誰か行きましたか？捕まえに行きましょう。まあ、まだ捕まえに行きませんけれども、他には誰かいましたか？行きましたか？僕も今来たところだから、わからないよ。誰かいなくなってないかい？一人でこんな階段を進む人がいるとは思えないが、もしかして登る気じゃないよね、サラさん。悪いことは言わないからさ、今はやめておこうよ。それより、サラさんに見せておきたいものがあるんだ。え？食堂の奥へ来てよ。お願い。あ、ソウさん。なんだろう、見せたいものって。なんだろうね。ちょっとまず後にして、酒場への通路とか見てみようか。あ、いるね。ほら、これで拭け。ありがとうございます。あのクソ人形め、着替えなんてねえのに。二人とも、カンナはとても驚いたような目でこちらを見た。その目は今までのような信頼を寄せたものではなかった。私はカンナに嘘をついた。その嘘が結果としてカンナの心を深く傷つけてしまった。姉殺し。ホエミーがあんなことを言ったせいで。サラ、悪い。カンナの着替えになりそうなものを探してきてくれないか。お安いご用です。着替えになりそうなものね。とりあえず一応酒場見てみようか。わあ、ジョー君、
それお酒飲んでない？大丈夫？ジョーは孤独にうつむいている。一人にしておいてほしいか、無言で去るか。今は声をかけられないな。あ、サラか。気づいてたか、ジョー。ここなんか落ち着くんだよな。ジョー君のその立ち絵初めて見た。かっこいい。酒なんか飲んだことないのに、なんでだろうな。なあ、サラ。刑事さんのこと、本当に警察官だと思ってるか？え？ジョーは、ずっと疑ってたのか？いや、サラの意見が聞きたかっただけだって。私は、いや、どうかな。まあ嘘をついてる可能性だってもちろんあるけど、人を撃ってしまったって言ってる刑事さんの心を、私はその時の刑事さんの気持ちに立った時に嘘はついてないんじゃないかなっていう感じがしたんだけど、どうかな。警察官だと思うって言っとこうかな。うん、そうか。そうだよな。くそ、ダッセーよな、俺。ちょっと意見が割れりゃ不安になってよ。俺さ、あの中に誘拐犯側の人間なんていないと思うんだよな。え？おかしいぞ。それを最初に言い出したのはジョーじゃないか。でも、信じようとするほど疑っちまうんだよな。なあ、サラ。刑事さんのこと、少し探ってくれないか？私が？いや、悪い。やっぱ聞かなかったことにしてくれ。信頼したいからこそ、疑う。そうね。本当にそれはそう。お互いをもっと知った方がいいのは、確かだ。私が死なないためにも。サラ。ねん、やっぱそういう考えにはなっちゃうよね。なんでもない。何を考えてるんだ、私は。私に任せろ、ジョー。マジか。無理しないでくれよ、サラ。いや、そういう考えにもなるだろう。なるよ。辛いもん。こんな状況下に置かれて、まだ自分は高校生で、しかもまだまだ未来があるというか、まだ行きたい理由だってたくさんあるはずなのに、ここで今死ぬかもしれないってなった時、私だって行きたいって思うよ。でもみんなにも死んでほしくないって思う。だからなんだろうな、まあサラちゃんの立場に立った時に、確かに他の人たちはまだ出会ったばっかりの人だからだけど、ジョー君だけは絶対に死んでほしくない存在だなって思うね。だからこの私、まあサラちゃんとジョー君が生き残るための方法を何かしら見つけていきたいなって私は今のところ思ってる。ってことで、ちょっと時間ちょっと短めなんですけど、じゃあもうちょっと、じゃあいろいろやらなきゃいけないことが増えてきたな。探索しますか。そうね。着替え探す、刑事さんを探る、ソウ君のところに行くか。で、ここには誰もいない、ゲーム、遊戯場行ってみよう。遊戯場にも誰もいない、青い扉。あー！え？あれ、カンナちゃん？あれ、カンナちゃんってさっき言ったよな。ん？なんだ？椅子にはカンナが座っている。これは、人形だ。服で見えない胴体以外は気味が悪いほど精巧に作られている。人形の手にはご自由にお使いくださいと書かれている。ご自由に、か。動かしてみるか？重いな。本人くらいの重さはあるぞ。仕方ない。やはり着替えだけ拝借しよう。人形の服を剥ぎ取った。え？そしたら人形のカンナちゃん裸じゃん。
よし。人形とはいえ、このまま放置はなんだか悪いな。カンナの人形を目立たないところへ置いた。すまないな、人形さん。なるほど。で、これでカンナちゃんの服ゲット。ちょっと待って。話しかけられるのかな、この人。主と名乗った絵画はもう動く気配がない。あ、そうか。で、赤い部屋にはまだ入れない？あー、開けることができない。なるほどね。じゃあ、服をまず渡してから、捜査のところに行ってみようか。酒場への通路。はい。サラ、着替えになりそうなもの、見つけてくれたか？青い部屋で見つけました。全く同じ制服じゃねえか。不気味だぜ。こんなものまでしっかり用意されてるってよ。ありがとうございます。カンナ、さらに衰弱している。いやー、どっちもダメだろう。今は何もしない方がいいって。カンナ。カンナは驚いて私から距離を取った。おい、カンナ、落ち着きな。どうした？ごめんなさい。もう、優しくしないでください。希望を持つのは、怖いんです。カンナは走り去ってしまった。サラ、なあ、どういうことだ？いやー、これは話した方がいいだろう。三島先生とついた嘘を話そう。怖い。レコさんはきっと、あの時正直に話すべきだったと言うだろう。でも私は。サラ、こっちを見ろ。思い詰めるんじゃねえ。え？話してみろ。私の言うことが聞けねえか。わかりました。いやー、レコさんかっこいいよ。三島が、そんな話を。いやー、これは私のせい、いやー、三島先生のせいでもないし、ジョーのせいでもないし、いやー、サラちゃんのせいでもないと思うんだけどなー。誰が悪いわけでもないって、主催者が悪いって。でもこの中で一番、なんか気持ち的にでかいのは自分のせいだなんじゃないかな。やめろよ！そんなこと言うんじゃねえ！傷つけるために言ったのか？違うだろう！確かに、最初は三島が嘘をついた。それが正しいことか、わからねえ。けどよ、確かにカンナの目には希望が宿ってたんだ。心が折れた人間に、夢を見させることが、どんだけ難しいか。くそ、私は、なんで三島に、へんてこ教師だなんて言っちまったんだ。レコさん、男だからって、ろくでもねえやつだと決めつけるのは、よくねえな。事情は分かった。カンナのフォローは私がやるよ、サラ。大事なのはこれからだろう。はい。いや、レコさん好きだなー。もう、キャラクター好きになればなるほど、別れが辛いの分かってるのに。いやー、好きになりたくないのに好きになってしまう。はい、ということで、無事にね、カンナちゃんのお着替えもできたことですし、今回はこれで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。次回は、そうくんがね、食堂の奥に来てほしいって言ってたんで、食堂の奥にちょっと行こうかなと思います。あと、ケイジさんのことも探らないとね。ってことで、また次回。おつぴよでーす。三島先生の存在ってでかかったんだなー。